始めようアイリッシュセッション79曲目ミス・ケニーズというワルツを練習しましょう。ワルツは1拍目を強調して演奏します。タンタカタタンというこの円運動を意識してください。そしてダドミ、ここはホイッスルやフルートでは出ない音域なので1オクターブ上げて、ここですが、このように3連符にして演奏することができます。このような8分音符3つ分のスペースがあるところではロールができますね。そして小気味よく歯切れよく演奏するためにすべての音をレガートにするのではなくて、トゥトゥタタタというふうに音を短く詰めて演奏するとリズム感が良くなります。 B パート、ここはバイオリンでダンパンパッダッパッパッとピチカートしているようなイメージで短く切ってください。4小節目はそれと対比してしっかり伸ばしてタララリリリ、そしてC パートはよく伸ばして、そして優雅な感じで、それでは変奏を交えて吹きます。